焦点、北方拡大する NATO のロシア封じ込め戦略。北極圏からわずかに南の河川に架かる鉄道橋では、フィンランドの建設労働者らがコツコツと作業に取り組んでいた。同国が4月に正式加盟したことで、北大西洋条約機構 NATO とロシアの間に長大な境界線が新たに広がった。ここでは、NATO の大西洋海岸線、ノルウェーと、この新たな境界線との接続を円滑にするためのプロジェクトが急ピッチで進められている。現場監督のミカ・ハッカライネンさんは、リベットを一本手に取り、これを一つ一つ外している。約1200本もある、と語る。この短い区間は、スウェーデンとフィンランドの間を結ぶ唯一の短い鉄道路線だ。2022年2月までは3700万ユーロ、約58億円を要するその電化事業の恩恵に預かるのは、北欧随一の都市、ストックホルムへ向かう夜行列車に乗る地元住民がほとんどになるはずだった。ロシアによるウクライナ侵攻で状況は一変した。フィンランドは今や NATO 加盟国であり、スウェーデンも近い将来へ加盟を目指している。NATO はロシアの軍事行動に対応して戦略の再構築を進めているが、新加盟国の領土とインフラにアクセスできるようになったことで、NATO 加盟国がロシア政府を監視し封じ込める道が新たに開かれた。また、北西ヨーロッパ全体を一つのブロックとして扱うという過去に例のない機会も巡ってきている。ロイターの取材に応じた20人以上の外交官や安全保障専門家はこうした見方を示した。ロシアを窮地に追い込む。フィンランドがスウェーデン国境に近いトルニオ近郊で鉄道の電化整備を進めている冒頭のプロジェクトはその一例だ。来年完了予定で他の加盟国が大西洋岸からフィンランドのケミヤルビまで増援部隊や装備を送ることがこれまでより容易になる。ケミヤルビはロシア国境まで車で1時間、コラ半島に位置するムルマンスク近郊の核兵器関連施設や軍事基地までは7時間の位置にある。フィンランド国際問題研究所 FIIA が収集したデータによれば、ムルマンスク近郊のロシア軍基地に駐留する部隊の中でも、ロシア北方艦隊は潜水艦27隻、水上戦闘艦40隻以上、戦闘機約80機を要し、核弾頭とミサイルを保管している。NATO と武力衝突が生じた場合、ロシア軍北方艦隊の主な任務は、バレンツ海の制海権を確保し、グリーンランドやアイスランド、英国間の海域経由で、北米から欧州に向けて増援部隊を輸送する船舶を阻止することになる。そこでフィンランドの存在が NATO による交戦にとって重要になる。北方からのロシアの作戦能力を封じ込めることが第一だと、米国のゴードン・デイビス退役少将はロイターに語った。フィンランド政府は同盟国に自国領土を使わせるだけでなく、戦闘機を中心に適切な装備の購入を進めている。北東防衛をより価値あるものにし、率直に言えば紛争時にロシアを窮地に追い込むためだとデイビス氏は言う。スウェーデンによる貢献の一つは、2028年までにバルト海で新世代の潜水艦群を展開することだ。同国第一潜水小艦隊を率いるフレデリク・リンデン司令官は、脆弱な海底インフラの防衛とアクセス確保という点で大きな差が生まれるだろうと話す。2022年9月のノルドストリームガスパイプラインの破壊に見るように、現在ではこれが安全保障上の大きな悩みの種になっている。リンデン司令官は、潜水艦が5隻あればバルト海は封鎖できる。我が国のセンサーと武器によって重要な水域をカバーすると話した。アナリストらはこうした改革も遅すぎるくらいだと指摘する。
FIIA のサム・パウクネン副理事長はロイターの取材に対し、ロシアはこれまで積極的に時に国際的な環境保護や経済協力を装いつつ、北極海における対西側の軍事力やハイブリッド戦能力を高めてきたと指摘する。ロシア国防省にコメントを求めたが、回答は得られなかった。FIIA では、北極圏では西側諸国の軍事力はロシアより約10年遅れていると推計している。ロシア軍はウクライナで損失を重ねているが、ロシア北方艦隊と戦略爆撃機は無傷のままだとパウクネン氏は指摘する。ウクライナ情報機関トップ、プーチンとプリゴジンの支持率が拮抗。内戦発生の機は熟した。ウクライナ軍の情報機関トップが、ロシア国内の分裂を示す情報を入手し、内戦発生の機は熟したと主張した。英国の日刊紙タイムズは、ウクライナ国防省の情報機関、情報総局のキリーロ・ブダノフ局長にインタビューを行った記事を掲載した。ブダノフ局長は、ロシア内務省の極秘報告書を分析した結果、ワグネルトップのプリゴジンに対する一般民衆のただならぬ支持率の高さを確認できたとした上で、上記のように述べた。タイムズが5日現地時間に報じた。ブダノフ局長が言及した報告書には、ロシア内務省が現地のメッセージアプリや SNS、交流サイトなどを把握するスパイウェアで世論を分析した結果が示されていた。これによると、先日武装反乱を起こしたプリゴジン氏は、ロシア国民から高い支持を得ており、プーチン大統領とも拮抗しているという。とりわけプリゴジン氏がワグネルの雇い兵らを率いてモスクワに向かい、直後に撤収した先月24日とその翌日には、ロシア国内の46の州のうち17州でプリゴジン氏を支持するメッセージの方が多かった。プーチン大統領を支持する州は12で、残りの地域では2人の支持率はほぼ拮抗していたという。この結果についてブダノフ局長は、ロシア社会が完全に2つに分裂していることを意味し、ロシア連邦は内戦直前の状況に置かれている。これはウクライナが常に指摘してきたことだ。一つの小さな事件が国内で発生すれば、ロシアはより深刻な対立に巻き込まれるだろうなどと主張した。ブダノフ局長は、プーチン大統領は出身地のサンクトペテルブルグではなく、首都モスクワでの支持に依存しているとの見方も示した。さらに南部の自治共和国ダゲスタンでプリゴジン氏は 97% の支持率がある一方、プーチン大統領は最低を記録しているという。ダゲスタンはプーチン大統領が先月28日に訪問し、市民と対話した場所だ。当時プーチン大統領は民衆に囲まれスマホ撮影に応じるなど人気を誇示していたが、一部では武装反乱でプーチンはその統治力に致命的な打撃を負った。そのため自らその健在を示そうとイメージメイキングに乗り出しているとの見方もある。ロシア軍の弾薬庫、大規模爆発、引火した砲弾か、火花飛び散る。大規模爆発、ウクライナ軍が新映像。暗闇に突然閃光が走った後、いくつもの火の玉が夜空に放たれました。小さな爆発が後に続き、さらに大きな爆発が起きると雨のような火の粉が辺り一面に飛び散りました。場所はウクライナ東部のマキイウカ。ドネツク州の州都ドネツクの東に位置し、2014年からロシア側に占領されています。現場の一角は建設途中のようにも見えます。爆発はウクライナが反転攻勢を進める中で起きました。ここまで大規模な爆発が起きたその訳とは？引火した砲弾か火花飛び散る。
ロシア側に占領されているウクライナ東部のマキーウカで起きた爆発。ウクライナ軍は現場がロシア側の弾薬倉庫だとし、精密攻撃の結果消滅したと発表しています。飛び散る火の玉は引火した砲弾などでしょうか。ロシア側は民間施設だったと主張しています。ロシア軍兵士、9カ所の医療施設を含む多くの民間施設に被害が出ました。ウクライナ軍は今年1月にもアメリカ製の高機動ロケット砲システムハイマースでマキーウカの臨時宿舎を攻撃。数多くのロシア兵が死傷し、ロシア側でもマキーウカの悲劇として報道されました。一方、前線から遠く離れた西部のリビウでは市民が担架で運ばれていきました。ロシア軍が6日、集合住宅をミサイルで攻撃したのです。窓という窓は割れ、建物の上には瓦礫が積み重なっています。リビウ、サドビー市長。非常に多くの住宅が破壊され、50台ほどの車も被害を受けました。地元当局は少なくとも4人が死亡し、34人が負傷したと発表しています。